皆さんこんにちは。今回も音の違いに関して繰り返しいただくご質問ご意見にお答えします。ぜひ最後までご覧になってください。最近のアンプ内蔵スピーカーは DSP でフラットに補正していますが、邪道ではないでしょうかというご意見です。スピーカーの周波数特性はフラットが理想ですが、現実はなかなかそうはなりません。そこでレベルの補正が必要になります。例えばツイーターのアッテネーターは昔からの装備です。DSP を使うと細かい補正ができますが、邪道と言えるかどうかは DSP を使う使わないではなくて補正の度合いによると思います。DSP を使うと特性の凹凸を完全にフラットにできますが、もともとある凹凸はスピーカーの持ち味です。持ち味まで殺してしまう補正は邪道と言えるでしょう。それに特定の周波数を持ち上げると歪みが増えますから、デコボコだらけの特性を無理やり補正するのは好ましくありません。補正はできるだけ少なくて済む形が良いと言えます。ところでフラットに補正したマイクの位置から場所がずれると、補正する前より特性が暴れることがあります。強い補正をかけるほどこの問題が顕著に出ます。これは分割振動や低在波のような角度や場所によって変わるものを補正に含めてしまったのが原因です。複数のポイントで補正をかけても影響が平均化されるだけで本質的には改善しません。AV アンプには補正機能がついていますが、距離とレベルに留めておくのが良いでしょう。音の違いを周波数特性だけで決めつけるのは乱暴です。位相や過渡応答を見ないとダメなんですよというご意見です。周波数特性には振幅と位相があります。ピークの形から過渡応答がわかります。周波数特性がわかれば、インパルス応答もステップ応答もウォーターフォールも求めることができます。これらはすべて周波数特性が持っている性質の一面であることに注意してください。慣れてくると周波数特性の振幅を見ただけで位相や過渡応答をイメージできるようになります。結局音の違いは周波数特性と歪みの2つに集約されます。周波数特性がフラットなら位相もフラットで遅れもなくて原音通りの再生ができます。制限波では音の違いは出ませんよ。オーディオ機器は制限波ではなくて音楽を聴く装置です。というご意見です。オーディオ機器は制限波で音の違いを調べることができます。音楽信号を使って調べることもできますが、制限波に比べて精度が劣ります。なぜかというと音楽信号に含まれる情報量が限られているからです。音楽信号では音の一面しか評価できません。制限波は過聴域全体をくまなく調べることができる便利な音源です。実際の音は時間とともに変化するものです。一定の制限波を使った測定、フーリエ解析とかではわからないんですよというご意見です。振幅一定の制限波を使って測定したフーリエ解析の結果は、分母を1とした時の伝達関数とイコールです。楽器の音色を解析する話とは違うことに注意してください。例えば周波数特性がフラットで歪みが十分小さければ、時間とともに複雑に変化する音の再現性は 100% です。複雑な楽器の倍音も音の揺らぎも音のニュアンスも微妙な息遣いも弦楽器のざらつきも録音通りに再現されます。これを忠実再生と言います。振幅一定の制限波を使ったフーリエ解析は忠実再生の度合いを数値化するための有効な手段です。
人間の耳が測定器で測れない領域まで聞いているという事実があります。というご意見です。そのような事実は確認されていないし、ブラインドテストの結果もこれを否定します。耳のスペックは測定器に劣ります。どのくらい劣るかというと、比べ物にならないくらいです。人間が聞き分けできる限界を聴覚限界と言います。聴覚限界を超えた世界は測定器を使わないと見えません。測定で測れないものは耳でもわからないというのが現在の答えです。したがってこの話は次のように表現する必要があります。音は数値じゃないんですよというご意見です。オーディオ機器の音は数値で評価できます。具体的には周波数特性と歪みだけでほぼ説明できます。ところで世の中には数値で表現できないものがあります。それは音楽を聴いた時の人の感覚です。こちらはデータと人の感覚の例です。データと感覚には一定の関連があります。例えば周波数特性の広域にピークがあると解像度やキレが良くなったように聞こえます。周波数特性の低音にピークがあると低音楽器の響きが豊かに聞こえます。問題は人間の感覚が当てにならないことです。人の感覚は不安定です。体調や気分に影響されるし、見た目や値段に影響されるし、その感じ方も人によってバラバラです。データは当てにならない感覚の修正に役に立ちます。例えばデータで違いがないものが違って聞こえる場合は耳が間違っています。高級ブランドと安い製品のデータが同じ場合は同じ音です。音像とか奥行きとか熱量とか測定できないものがほとんどです。人は五感で感じる生き物です。一部の測定結果で全てを語ることはできないんですよというご意見です。オーディオ機器の音は測定で明らかにできます。例えばアンプの音は出力端子のところの電気信号です。スピーカーの音はスピーカーの近くで測った音を数値化したものです。音像や奥行きや熱量といったものはオーディオ機器の音ではありません。これらは環境によって変わるし、感じ方も人によってバラバラです。測定できて数値で表せるというのはオーディオ機器の話です。環境や感じ方で変わる音はオーディオ機器の音ではありませんので、ごちゃ混ぜにしないよう注意してください。音の違いがわからないのはあなたの耳が悪いからです。というご意見です。音の違いがわからないのは耳が悪いからではなくて、もともと違いがないからです。アンプやプレイヤーといった違いのないものは、違いがわかるという方が奇妙です。違いがないものが違って聞こえる原因は次の通りでした。視聴というとほとんどの人が音量を耳でだいたい同じくらいに合わせて音楽ソースで比べています。この方法は問題だらけです。この方法では正確な比較ができません。あらゆるものが違って聞こえます。音量の違いは音が違って聞こえる最大の要因です。現代では録音機材の性能が良くなって、YouTube を通して精度の良いブラインドテストができます。ブラインドテストによって今まであると信じられてきたいろんな音の違いがないということが分かってきました。オーディオという趣味における最大の悲劇は存在しない音の違いに大金を出してしまうことです。人間の感覚は当てになりません。理屈を理解し測定値を参考にすることで
このような悲劇を減らすことができるでしょう。ご視聴ありがとうございました。